凌介バレーボール TV。 こんにちは、凌介です。今回なんですけれども、やってダメなフローターサーブの打ち方5選ということで解説していきたいと思います。小学生、中学生、高校生でもね、フローターサーブ打っている方結構多いと思うんですけれども、今回はそのフローターサーブのこの打ち方しても今後成長しづらいなとか、この打ち方をしていても相手を崩すサーブが打てないなということを今回は厳選して5つご紹介していきたいと思います。ぜひですね、この5つに当てはまる方はそれを改善していただいて、フローターサーブのレベルアップにつなげていって、実際の試合で相手のレシーバーを崩したりとか、実際にサービスエースを取ったりとか、というふうに成長していただけるととても嬉しいです。ということで早速ご紹介していきます。やってダメなフローターサーブの打ち方、一つ目は腕の力だけでサーブを打っているということです。本来のフローターサーブの打ち方はこのようにセットした状態からしっかりと前方向に体重移動していって最後打ちに行くと思うんですけれども、この体重移動を使わずに手打ちだけのサーブの打ち方になってしまうと、体重が乗っている重いサーブだったりとか速いサーブというのが打ちづらくなってきてしまいます。さらに手打ちのサーブというのは下半身そして上半身の体が連動していませんので、力が乗りづらいサーブになってきてしまいます。ですのでこれは一つ改善してほしい打ち方になってきます。ダメなフローターサーブの打ち方、2つ目なんですけれども、ボールを下から押っつけるように打っているということです。本来ですと腕を振るようにサーブを打つんですけれども、腕がですね、下からボールを押し込むような形でサーブを打ってしまうと、ボールに対して力が乗りませんし、フォーム自体が打ちづらいフォームですので、なかなかイメージ通りのサーブというのは打ちづらくなってきてしまいます。ですのでこの打ち方もですね、やってダメなフローターサーブの打ち方になってきます。やってダメなフローターサーブの打ち方、3つ目なんですけれども、体が横に逃げながらサーブを打っているということです。この打ち方はサーブを打つときに体の軸がブレてしまってるんですね。本来ですとしっかり打ち終わっても体が残ってるんですけれども、今回ご紹介しているこのダメな打ち方は左方向に体が逃げてしまって、体の軸自体がブレてしまってるんですね。これですとうまくコントロールできなかったりとか、力が入りづらくなってきてしまうので、この打ち方もやってダメなフローターサーブの打ち方になってきます。やってダメなフローターサーブの打ち方、4つ目なんですけれども、ボールを見ないで打つということです。この打ち方は完全にボールを見ないで打っているというわけではなくて、ボールを打つインパクトの瞬間に頭を下げてしまったりとか、目線をどこかに切ってしまったりすると、ボールを見ない状態でサーブを打ってしまっている時があります。この打ち方はボールを打つ前のセットの時にボールは見ているんですけれども、インパクトの時ですね、ボールを打つ時に目線を外してしまったり目線を下げてしまったりすることによって、ボールを見ないでサーブを打ってしまうという状態を作ってしまっています。意外とですね、ボールを打つ時に目線を切ってしまって打つ瞬間を見ていないっていう選手意外といるんですよね。ですのでこの打ち方もやってダメなフローターサーブの打ち方になってきます。ダメなフローターサーブの打ち方、5つ目なんですけれども、腕を横から振って打つということです。この打ち方はバレーボールを始めたばかりの選手だったりとか初心者の選手で多いと思うんですけれども、本来ですと
フローターサーブというのは腕をまっすぐ上から振るんですけれども、横からボールを叩くような感じでフローターサーバーを打ってしまっている選手がいます。この打ち方をしてしまうとですね、普段のスパイクでもこのような打ち方が癖になってしまって、実際にジャンプをしてスパイクを打つ時にも横から手が出てしまうようなスパイクの打ち方にもつながってしまいます。ですので、もちろんフローターサーバーの時でもボールがまっすぐ飛ばずに引っ張った方向に行ってしまったりとか、なかなかミートしづらい形でサーブ打ってしまうということが多くなってきてしまいます。ですので、しっかりとまっすぐ腕を振るというような打ち方が大事になってきますので、この打ち方もやってダメなフローターサーブの打ち方になってきます。はい、ということで全部で5つやってダメなフローターサーブの打ち方ご紹介してきました。ぜひこの5つに当てはまる選手は改善していって、フローターサーブの打ち方そしてコツを掴んでいくとフローターサーブの上達につながってくると思いますので、ぜひ実際の練習にて改善していってほしいなと思います。概要欄にフローターサーブの基本的な打ち方の動画載せておきますので、ぜひそちらの方で打ち方を参考にしていただけると嬉しいです。ということで今回の動画は以上になります。最後に一つお知らせです。リョウスケバレーボールスクールというバレーボールに関するお悩み相談を受け付けています。メールサポート、電話サポート、ビデオ通話サポートなどでサポートしていますので、ぜひ詳細は概要欄に貼ってあるサイトをご覧ください。ということで最後まで見ていただいてありがとうございました。ぜひチャンネル登録、評価よろしくお願いします。ありがとうございました。